てそれ、さてそれではですね、資料準備に入りたいと思いますね。まずおさらいしますと、前回はこれが200ボルトで、キロボルトで、電池が今たまに大きいですね。こういう状態、この場合はですね、200キロボルトの場合は、101から102マイクロアンペアです。ちょっと大きいので少し待ちます。5よりも大きくないのでちょっと待ちますね。これで、ちょっと不安定です。大きくなりましたね。これ以上大きくなったらちょっと一回下げなきゃいけないですね。まあこんな感じですね。ちょっと今、安定化するのを待ってます。ちょっと不安定ですね。前回、サンプルですね、しっかりと、予備廃棄しとかないとダメです。ここで予備廃棄するだけではね、足りないです、実は。もう、サンプル準備の時点で、前日から仕込んでおいて、で、帰る前に、タブ分子ポンプで引いとくぐらいの準備は必要です。で、これを使います。で、専用のクリーン用の、あれですね、あれ待った方がいいですね。何だったかな、手袋ですね。ちょっと待ってね、今これ固定しますね。出ると見づらいですからね。どうした方がいいかな。まあここら辺でいいか。拡大図ですからね。で、この中はもう触ってはいけません。これ触らない、触ってはいけません。一応ちょっと説明しておきます。ですね、触ってはいけませんよ。手袋で説明した方がいいかな。こういった真空用の手袋をちゃんと使ってください。で、キムワイプを敷いとくのがいいですね。キムワイプね。で、一応説明します。ですね、これは手で触っても大丈夫です。だからまずこれを引き抜きます。ちょっと待ってくださいね。今ね、これはちょっと触るとこが違うので、まず抜いて、これは大丈夫です。ここをあとは触ってはいけません。この部分はもう真空になります。ちょっと待ってくださいね。今ちょっと手袋をはめますね。この部分からは真空になります。なので素手で触ってはいけません。特にここからはダメです。ここから以降は、ここの辺りから、このオーリングの外側以降からは、おおむね触ってもいいです。ですけど、できるだけ触らない方がいいです。だから、もうクリーンの手袋を使ってやった方がいいです。で、ここからはもう絶対に触ってはいけません。ね、このクリーンの手袋なしでは。で、触ってしまったら、アセトンとエタノールで拭いた後に、ここをまた、あれです、タボ分子ポンプのレベルで何時間も引かなきゃいけないです。で、こういうキムワイプにエタノール と、アセトンで拭いただけ、拭いて乾燥を待っただけではダメです。それで光が当たった後に必ず放電します。で、大変なことになります。放電するとね、いろいろなものが出てきますんで、ビームが安定しなくなりますから絶対に触ってはいけません。これを素手ではクリーンなところで、で、有機溶剤、つまりエタノールやアセトンも使わないようにするということですね。で、まずやり方はちょっと説明します。ちょっと待ってくださいね。もうちょっとアップにした方がいいかな。で、使い方ちょっと説明しますね。難しいな。まあこのぐらいするしかないね。で、必ず真空用に、準備しておいてください。ドライバーと、ピンセットですね。必ず真空用のものを準備しておいてください。で、あとは、チップですね。どうしようかな。どれがいいかな。A9A7。よし、わかった。じゃあこれにしよう。で、ちょっと時間かけましたけど、すいません。必ずこれです。必ずクリーンの
手袋をするということです。もうこれひどい目に遭いましたからね、あの絶対ダメです。で一応やり方示しますと、こういうふうにしてこう出します。でこれを使います。でその前にこのクリーン用の綺麗なやつピンセットを使います。これは先端曲がってこのくねって曲がってますけど、こういう必要がないので直線で大丈夫です。でまずですねここにまず説明しますと、ここを持ってでこの親指を支点にします。でこういう風な感じで上げます。ここに差し込みます。ここにね差し込みます。そしたら先ほど見た機構でここを親指を支点にして、でピンセット用意してこうやって持ち上げることができます。でこうやって開けてこうです。いいですか、こういう風になってます。横から見るとこういう風になってます。こういう風にこうなってます。こうなってますね。ここに差し込むところがあって、こうやってできます。こうなってます。ちょっと見えづらいかもしれないですけどね、ちゃんとくぼみもできてます。でこの後どうするかと言いますと、ここに乗せます。こんな感じで、こうします。いいですか、ちょっと分かりづらいかな、もうちょっと下げた方がいいかもしれないですね。ちょっと下げますかね。できるだけ見やすい状況で皆さんにはちょっとやってもらいたいなとは思ってますけど、うまくいかんかもいかないかもしれないですね。そこは分かんないですね。できるだけ教育配慮、適配慮でやりたいですね。それでこの後どうするかと言いますと、真空用のネジを使っ、ドライバーを使って開けます。マイナスドライバー使います。だいたい 1.8mm ぐらいのやつがいいと思います。こんな感じのやつです。でちょっと見えづらいので近くに寄せますと、こんな風になってて、でここに入れて回すってことですね。 1.8 はちょっと小さいかもしれないですね。あまり小さいと、ネジに負担をかけてしまいますので、じゃあ 2.4 ぐらいか、 2.4 ぐらいで、こういう風に、あ、これはちょっと大きすぎて入らないかな、あ、ちょっと待ってくださいね、開けますね、 2.4 ぐらいのやつで開けます。で、全部外さなくていいです。ちょっと見えづらいかもしれないんですけど、見えづらいかもしれないんですけど、全部外さなくてもいいです。2回転半ぐらい、1回転、2回転、2回転半ぐらいから3回転、1回転、2回転半ぐらいです。で、ダメだったらもうちょっと緩めてください。全部は開けなくていいです。大変ですしね。まあもうすぐに摩耗してしまいます。あまり出したり入れたりすると。だからできるだけ少ない労力でやった方が寿命も長いですし、いいです。ね、こうやってなります。で、チップはこんなものがあります。で、もう我々使ったやつ、もう、粉砕法で、乳鉢で砕いて、エタノールに、で、超音波線、エタノールを入れて、砕いたものを入れて、超音波線をかけて、細かくなったものをこのチップの上に乗せてあるものは作ってありますもん。で、乾かしてあります。で、ターボ真空でちゃんと乾かしてあります。で、こんな風になってます。で、銅のものなんですけど、これは上側が、カーボン端子してあって暗くなってます。裏にすると、しまった、裏にすると、同様になってます。裏が同様です。ちょっと見えづらいと思いますけど、で、これがちょっとくすんだ色のものが、表です。でこれ大丈夫かな、俺曲がってないかな、よしと。でここにこうやって乗せます。で、ギムワイプ敷いといてよかったですね。敷いとかないと大変なことになってましたね。で、こういう風に乗せて、さらにこれを乗せると。で、あとはネジを締めるところですね。ネジも固く締めなくていいです。軽く締まるところまででいいです。2.5 回転したから同じように 2.5 回転になればいいです。半分、1、2、で、回るところまで。こっちも、回るところまで。で、さらに、ちょっとだけ。固く締めなくていいです。軽くでいいです。軽くでね。
まあでもこういう機器は軽く締まっているようにすると、軽く締めます。柔らかくね、ソフトに、丁寧にソフトに締めます。ギュンギュン締めなくていいです。力加減見てもらうと分かると思うんですけど、本当にソフトにやってます。こんな感じでね、あまり強く締めすぎると壊れちゃいますからね。何でもね、まあもうして、でこんなんでいいです。でこれをまたはめます。あ、その前にあれですね、エアコンプレッサー使ったりします。まあ終わった後でもいいんですけど、とりあえずこれではめます。よいしょ、はめむるってか、ここに入れます。まずここにつけて、でこうやって持ち上げて、この中にちょうど道具のくぼみ、出っ張りがあるんで、そこにこれを穴を入れます。でこのようになります。でまっすぐになるように、ちゃんと調節してみていくとね。であとはエアコンプレッサーで、これをやる 人はどうかちょっと分かんないですけど、私の場合は作業で服の繊維がついてるってやつなので、こうやって拭いてます。でちゃんと飛ばしてください。でこれでいいです。でこれで準備できました。ああ、しまった。ああ、いや、いいんです。こんな風にやるということですね。で、これ準備は終わりですね。で、ちょっと区切りがいいので、ここで終わります。